掘り出し聞き出し気づかせラジオエトセトラエトラジ。さあ9月の3日、何ですかそのためは。火曜日3日で間違いないですね。はい、9月3日火曜日、September 3rd。 昨日は宝くじの日やって、9時やね、昨日。じゃあ今日はクミの日や。今日はクミの日ですね、はい、クミさんの日ですか。クミの日とグミとかじゃん。クミさん、グミ、グミ、今日はクミさんの日です。ほんま、あのグミあるやん、グミ食べるグミ、グミね、なんかお菓子のグミ、グミの日ちゃうか、知らんけど。そうです、確認してください。はい、はい、ホームラン記念日、ホームラン記念日、うん、ホームラン記念日なんですけど、はい、ね、ホームラン打ったことありますか。ないです。だからホームランみたいなヒットしたことありますか。要するにホームランみたいな回回回ここやったったいうのはありますか。やったったなんかこれやったったわ、過去にヒット作とか、それ分からない、何やろ、ホームランいったら大当たりとかさ、あ、そういう意味で解釈するならよ、解釈するならね、まあまあ、もし思い出したら途中ではめ込んでもらってもいいです。一応今日はホームラン、どうして今日はホームランの日です、うん、なんですよね、うん、はい、で、あの逆質、どうしてホームランの日ですか。なんでホームランの日かでしょ。プロ野球、王貞治選手は、うんうん、巨人軍やったかな、うん、ホームラン756本で世界新記録を今日1977年、昭和52年の9月3日に、樹立されたから、そうか、プレイヤーが、オッケー、じゃデータワールドレコードですね。はい、756本、はい、1977年、昭和52年のこの日、9月3日、後楽園球場で、ね、今やった東京ドームですけどね、隣やった後楽園球場で、多分ヤクルト戦やったと思うな、鈴木壮しかなんかやったと思うんですけど、通算756本目のホームランを打ち、アメリカ大リーグ、いわゆるメジャーリーグのハンク・アーロン選手が持っていた世界記録、だから彼は755なんよね、を、更新したことに由来。じゃあハンク・アーロン、うん、ハンク・アーロンやって、ベイブ・ルースとかハンク・アーロン、ベイブ・ルースは714か15か、で、これを受けて政府は9月5日に、号の日、9月5日に王選手に初の国民栄誉賞を送った。わー、だから明日明後日にはもう王選手は日本人初の国民栄誉賞、国民栄誉賞、だから充実されてね、なかったよね、福田さんの時とか誰やったかな、総理大臣、福田総理大臣とか、ちょっと覚えてない、はい、ね、覚えてないいうか、覚えてたんかっちゅう話になりますよ、ね、ほんまやね、ね、見たんかいう話になりますよ ね、国民栄誉賞、僕はもうあのテレビの生放送で見てましたからね、うんうん、当時ね、なんていうんやろ、何リワードなんだろうね、もう一回言って、賞ってリワードなんだけど、国民栄誉賞の英語訳、栄誉賞って、そうそう、英訳っていうのね、ナショナル、なんだろう、はい、そんなんでいいんちゃう、そんなんでいいんちゃうね、ナショナルリボード、なんだろう、なんだろうね、要するに国家を、国家の名誉でしょ、名誉ね、栄誉賞やからね、うん、でその後にいっぱいいろんな人が取ったでしょ、ああそう、言うたら長嶋さんと松井君は5月5日3年か4年前に取ってるし、うん、王さんからしたらもう何十年も後に長嶋さんも取ってるよね、結果的にね、まみちゃん知り合いに誰か国民栄誉賞取ってますか。まあ、ないです、あの、まだいない、やわらちゃんとかお友達じゃないですか、ないね、あのなでしこジャパンもまとめてチームに取ったのかな、おすごい、ワールドカップで金メダル取った時に、あと森重久彌さん、違うか、誰も取ってない、そういう森光子さん、いや分からん、適当に言ってるけどね、国民栄誉賞で調べるとザーッと上がってくるでしょ、うんうんうん、しば調べますか、国民栄誉賞受賞者名もういっぱいと思うよ、国民栄誉賞受賞者名、リスナーの方もね、よかったらどんな人が取ってはんのかなって、で、あのまるちゃんが調べてくれてる間に、僕はホームラン、公式ホームランとしては中2の時に日本行ってます、だから僕の中で公式ホームランは日本しかない、新聞に書かれて、え、どういうこと、どういうこと、もう新聞にもホームラン記録が残ってるんですよ、うん、ね、公式ホームラン記録で、最後のホームランは、うん、最後のホームラン言ったらあかんけど、ちゃんとオーバーフェイスしたホームランは、うん、あのもう道楽ですよ、娯楽の世界ですけど、はいはい、高3の昼休みやと思うんですね、うん、あの本当にカットバスホームランね、オーバーフェンスしたホームランね、うん、で公式は僕中2の時に日本残ってるはずですわ、うん、はい、国民一番初め大沢春さん、はい、読み上げてたらいい時間やと思います、ね、今日それしかないんですわ、小川正夫さん、長谷川和夫さん、何の人、小川正夫さん、小川正夫さんって、あのさ、なんていうの、
作曲やった作曲やった、作詞やった。で詳しくは出てないのか、何屋さんって出てない。あ、まあその人のところにまた次行って、あ行けば出てるの、ね、もうちょっとこれ右に寄ったらこうシューッと何かやった人で出てる。あそうです、ね、あほらほら、ね、作曲家でしょ、ね、お願いしますよ、はい、ここちょっと画面ちっちゃくしたら、ね、あ出てる、できない、はい、そうそう、それからその例えば山下康弘さんですかね、柔道の、柔道のね、はい、あとは野球選手、この絹笠さん、なんていうんですかこの方、絹笠幸男さんね、幸男さん、あの連続世界出場記録とした人なんですかな、美空ひばり、あ美空ひばりさんね、はいはい、あ千代の富士、あ千代の富士は選手の時かな、いつやん、そんなん分かれへん、そう、まあ、ずっとああいうの見たら34歳、力士の時、ほらほらほら、通算勝ち星記録更新の時にでしょ、おすごいね、徳さん、うん、でも大貞治さんが初めて、そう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 、長谷川真知子さん、サザエさん、あ国民賞もらってはんねん、これ亡くなった時ちゃう、でもそうやね、亡くなられてからの場合もある ね, ねはあ、それからそれからまたあります、あ、あこの間 の, あの トラさんの話の渥美清さん、トラさん役の、この方も亡くなられてからかな、はい、あちなみに1990、後々やろうと思ってたんで今出てきたら言うときます、はい、1996年9月3日に8月に亡くなった俳優渥美清さんに国民賞授与、うん、だから今日渥美清さんは今日もらってんね、あそう、まあ、だから遺族の方やろうけどね、そうね、うん、だってそれからそれからもう一人二人ぐらい行きます、あっ、キューちゃん行ってるやん、キューちゃんなんでピューって行ってもらっていいですか、シューってシドニーオリンピック、2000年のシドニーオリンピック女子マラソンで優勝したことに金メダルでリッチなんで国民賞もらってるね、誰の時に内閣、あそういうのがある、あ森内閣やって森内閣ね、はい、まみちゃんが見てるんですが、あきは覗き見してるんですかね、はい、それからそれから森美術さんあってそうですね、までしょ、はい、芸、は、能、いはい、分野の、ああ、そうか、放浪記。今、国民栄誉賞、放浪記において2000回を超えましたっていうのです。放浪記、ああ、放浪記ね、はい。連続出演してはったもんね。うんうんうん、ほんで、ほら、女子ワールドカップね。ああ、なでしこジャパンでしょ、はい、いわゆるなでしこジャパンでしょ、はい、ね, ね、サッカーワールドカップで、女子サッカーでね、優勝されたからでしょ、はい。チームとしてもらってあるからね、そこはね。ほんでほんで吉田沙保里さん柔道が、はい、長嶋茂雄、そうでしょ、松井子と同じ日でしょ、ああ本当だ、うん、はい、あ伊調さんも、あ伊調さん結局金4つでもらったよ、はい、ね、あ羽生さん、あのしょなんていうんですか、これはね、あの羽生と呼ぶんですよ、羽生さん、あそっちごめんなさい、羽生さん、囲碁と碁の一人でしょそうだね、将棋、将棋の羽生さんとその日囲碁の人も一緒にもらったんですよね、そうそう、で羽生君は水野君ももらって2018年、あほな最新が2018年4月2日にもらってた安倍内閣でもらった23歳でもらった羽生水野君が今最新の受賞者、そう、ね、何代目、何こう27人目というか、まあ、27組目というか、ね、27人国民栄誉賞は、ね、あの出されてるわけですね、この中でおった人おる、まみちゃん、いやいやいや見たことある人とかいいひんの、俺大さんは見たことあるよ、甲子園球場でね、あうう、まあ、透明やけどね、あそう言ったら、うん、そう、あ俺美空ひばりさんあんねん、うん、なんか聞いて聞いて、美空ひばりさんどこで会われたんですか、市民会館、某市民、あ僕ね、生まれて初めて行ったコンサートな、はい、美空ひばりさんやで、へえ、ごめんね、つね、子供ちびっ子の時に、ね、ちびっ子でええんから、それ言うたらこれ赤田王さんのさ、あの、はい、756号綺麗のホームランも、ね、俺テレビでニュースで見たとかさ、美空ひばりさんをあの市民会館で見てんねんっていうのってさ、あの、ね、ちょっと大問題やなこれな、ね、あの、はい、ね、年齢不詳にしたんだね、マミコワールドさん、ね、申し遅れました、英会話講師マミコワールドさんは今日はちょっと英語喋ってくれた、ね、それから、トヨトミユセイさん、あ9月なんでね、もうトヨトミユセイさんになるんですけどね、あ、まあ、3日やないと思う、まあ、9月になったらいつでも言ってたんで、トヨトミユセイさんこと、うん、アッキー RGA さん、海運と同じでアッキーさんでお届けしますね、いくつ名前あるんですかね、変わっていくんですかね、一個よ、一個ですか、今トヨトミユセイさん、トヨトミユセイさんがあって海運講談社アッキーの、英語表示したらアッキー RJ にしてるだけだね、うーん、
アッキーさんってお呼び、アッキー兄さんってお呼び言うて、はい、ね、言うたら呼んでくれはる人もおるけどね、はい、普通のアッキーでいいですよ、はい、ただ漢字にしたらね、なんかないですか言われたら困るからね、豊臣優勢という名前はありますって言うてるんで、もう落ち着いてみてください、会員こうだしアッキーかっこ豊臣優勢でアッキー RJ でございますでしょ、冬先ツイッターで、ツイッターで今告知してるからね、毎回ツイキャス生放送してるんですけど、ツイキャス今から放送するようはなんかボタンポチョンと押したら自動でツイッターに告知してくれはるんですよ、うん、今生をやってはりますよアッキーさん言ってくれはるんですよ、はい、でそれでまあ見てくれはる人は見てくれてはる、聞いてはるんだね、うん、見るというか聞く、うちラジオしか配信しないですからね、うん、ということでマミコワールドさんのツイッターではどっちのうちねいいねとかリツイートしてくれたらたまにね、はい、アーカイブとして覗き見ができるようにはなってます。見るようにはなってます。ほんで今日のバージョンのサムネイルなんですけどね、はい、平成ちゃう令和元年9月3日火曜日生放送のとこに、はい、マミコワールドさん右手に、で左手に秋山先生さん、今日は差し込んでおきました、はい、文字をちっちゃくしといたんで、エトラジの文字をね、見えますかマミコさんに、ね、これね、はい、サムネイルとして今日は YouTube も、はい、ツイキャスも、うん、使っていると思います、はいはい、ね、今聞いてある方はそう、ね、YouTube 画面、ビデラジ画面、うん、それからツイキャス画面はこのようになっていると思います、このようにというのはサムネイルの写真を見てください、はい、ということでホームラン記念日いいですか、ホームラン記念日で何かありました、アッキーさんは公式、アッキーさん公式で、ね、ホームラン打ってはるんですね、最後のホームランは昼休みの高さんと、最後っていうのは昼休みオーバーフェンスしたのはね、高三の昼休みって、うん、なんて高三の昼休みって、そうそうそう、公式じゃないけどホームランとしては高三の昼休みの、はい、野球でオーバーフェンスはしてます、それ最後からまともにホームラン打って、ホームランでしょ、ホームランプロデュースメイツとかではあるけどね、自分を作るね、アッキー RJ はアッキー PJ 時代に阪神の選手として、はい、どういったの登録したのかね、何をゲームゲームプレステゲームプレステの中のプロ野球スピリッツというゲームがございまして、で自分作り上げれるんですよ、何スピリッツ、プロ野球スピリッツ、プロ野球スピリッツっていうゲームがあるそうです、はい、それに今年も多分2019番出てると思いますわ、はい、ね、上司とか言って打ってはったからね、8月か9月に8月かな発売されてありました、それのまあ旧式バージョンの時に、うん、もう今の最初は持ってませんけどね、自分を要するにアバターですやん、はい、作り上げれるんです、うん、でちゃんと背中に背番号68アキ PJ みたいな、その子はゲーム上はホームラン打ってはるけどね、うん、今日は要するに今何言ってるか、今日ホームラン記念日なんですよね、で自分で打ったらゲーム上はそのコンピューター上はね、いわゆる e スポーツ上はね、うん、ありますけど、本当に自分のバットでボールで人が投げたボールで打ってるのは大阪のいろんな人の最後ちゃうから、はい、ということで今日はプロ野球大阪原選手が、ホームラン756世界新記録に違いまして、ね、ホームラン記念日でございますが、そのほかでございます、いいですか、はい、今日はベッドの日、ベッドの日、うん、時間大丈夫、まだ大丈夫、ね、ベッドは寝るベッド BED ですね、すやすやベッドです、おベッド、日本ベッド工業会が制定、うん、これね、あれなんで9月3日でベッドの日やねんって思うよね、そうやね、これ謎なぞとしてはなかなかですわ、ああ、ね、謎なぞとしてはガチャって問題、ほんまやね、ベッドの日、ベッドの日、うん、語呂合わせです、なんでなんでなんでどうしてでしょうってね、9月今日は何日、9月3日でしょ、みね、9月はねグッとよ、グッドスイミング、ああいいですね、そういう発想です、グッドスイミングはマミちゃんの場合だとちゃんと英語ができてるからでしょ、日本人そんな英語が巧みじゃない方にとって、睡眠って日本語ですよ、睡眠か、睡眠、あスイミングは泳ぐけど、はい、マッチャー睡眠、日本語か、睡眠ですよ、グッドスイミングってことですか、グッドスイミングのグーとスーで、あスリーピング、あいいですね、あスリーね、スリーね、ああ、なるほどね、英語やったら出てこないね、スペルが全く違うので逆に、正解を申し上げといていいですか、はい、ベッドの日、はい、理由はぐっすりの語呂合わせから、あぐっすりね、日本語なんです、あごめんなさい、ぐっすりでした、ね、スリーピングかと思いました、ね、ぐっすりです、はい、寝るはねスリーピングなんですけど、スペルがねスリーとは違うからぐっすりね、今頭の中で正解を知ってたばっかりに、スイミングと間違え、睡眠と間違え、はい、そしてスリーピングと間違え、うん、ね、全部ぐちゃぐちゃになって、ね、正解はぐっすりのグーでキュー、スリーのスーで、まあ
さんぐっすりね、ぐっすりぐっすりぐっすり寝てまいりますかいうぐっすりですな。あ、はい、いつからベッドねなったんでしょうね。だって布団やったでしょ。あの天陽君とさっき言うて昨日か今日かあの藁の上に藁の上にゴザ引いて天陽君って誰？あ、夏空の天陽君がね、あ NHK の、ね、奥さんの桜子ちゃんが ね見てなかった、わからないですよ ね、 あのだから藁の上にゴザ引いて寝てたけどね、そのアトリエではね、そういうのとかもね、だから馬小屋とかいうのがベッドの元じゃないの。なんでベッド馬小屋の中の全部布団っていうか、ベッドってやっぱり上に高い、やっぱり西洋から来てる、そのままあの座る藁で上ではない。だって畳じゃなかない、畳にベッドじゃないから、やっぱりフローリングっていうか、なんていうんですか、そういうところじゃないと。あ、だから藁をいっぱい敷き詰めて、うん、山になってふかふかになって、その上になんか布を敷いたらベッドっていうのがスタートじゃないのかなっていうだけですよ。ああ、じゃあまあ単なる西洋の文化、それは スプリングの文化ってこと。あ、向こう全部あのベッドじゃないですか、昔から王宮全部。だから昔は板やったかな。板っていうかもう普通に靴じゃないですか、向こうって全て。え、布団があったの？え、どうなった？布団とかなんか。え、だから床に寝るの？床っていうのは高い床に寝るの？高い床ですよ、高い床。だから高い床でスプリングはないってこと？スプリングはあったかどうかそこまでわからないけども、痛いやん。そこまでわからないけど、ね、あのスタートの話やね、マンちゃんね、はい、だから要するに今僕が言った馬小屋のって言ったのは、藁ふかふかの藁引いて。ベッドってどういう意味ですか？知らん。知らんとか知ってるとかじゃなくて、形として藁引いた上に布あったらベッドっぽくなってたやん、形の話。ベッドの定義がちょっと私とアッキーさんとの中でちょっと違うかもしれないですね。だからどういうことか言うたら、藁を積んだってその上に布を引いても高くなってるやんって言って、はい、形の話ね、はい、で今マミちゃんが言うてるベッドの、あの意味 の、 あの定義がお互いが多分きっと今、僕ベッドの定義持ってないです、持ってないです、ね、だからマミちゃんから持ってる答えを後々聞くとして、要するに西洋のベッドは、はい、スプリングなくもともと床やったの。なので私は全部ベッドっていうのは、何ですか、ちょっと床から離れていること、布団ではなく、引いてあるのを私はベッドやと思って、床から離れているもの、ものをベッドだと思ってるけど、多分アッキーさんはベッドのそのスプリングが入ってるか入ってないかっていうのをベッドって思って。昔はスプリングあったんやろか言ってるだけ。いやいや、ないと。私が中のベッドの定義は、もう床から離れて床の上に寝ないっていうのが私のベッドの定義なんで、床からこう、それは一緒じゃないの？それはベッドだと思ってるので、その上に何かが布が引いてあるのか何でもいいのは全部私はベッドやと思ってるんです。だから要するにそこに色はないんですよ、はい、だからちゃうやんか、昔からスプリングってあったんやろか。いや、わかんないです、それは。だからエアリズムかなんかわかんない、あったよ。だからそれはスプリングはないんじゃないですか。日本は布団やったやんか、はい、スタートね、タブレね、わからんけど、どっからこう切り替わった。だから日本の人ってベッドのように布団引く人もいる。ベッドっていうのが、ベッドっていうのは、板のところに離れてるって、だから板に布団をその上から引く人おるやん。そうですね、おるやろ、はい、で要するにスプリング、西洋ってもともとスプリングあったの？いや、なかったんじゃなかった。そしたらどうやって寝てたの？そこだけで聞きたい。ああ、それ分からない。痛いんちゃうのと思って。分かんないです。ほんでね、ほんでこっからやるか、痛いから藁とか引いて、でその上に布を引いてスプリング代わりにしてた。だから馬小屋で、あのほらマリアさん生まれた言うてるから、馬小屋をきっと羽毛とか入ってたと思いますね。そういうなんか昔はそういうのやった。羽毛を布で巻いてたと。そうでしょうね、きっとね。え、でもさ、上の羽毛布団、掛け布団の羽毛やったら柔らかい。下も柔らかかったよ、ふわふわの。あのよく映画とか昔のなってんの、下映画とか見たらふわってなってる。ベッドの時間でここら辺もめたらあかんねんけど、ね、ベッドの定義を聞きたかったんじゃなくて、硬くなかったんやろか。どうしたら硬くないような雰囲気ですけどね、映画とかで見てたら。あ、だからふわふわな感じ。どうしてはったんやろ。どうしてはったんでしょうね。少年で終わってまうけど、ね、ずるに聞きたかったのはそこで、まみちゃんが答えを知ってるのか知らないかで。知らないです。ベッドは床から離れてるのも、それ一緒でしょ、形やから、
OK、うん、あのだからバネが入ってたか入ってないか分かんないけど、だから今は、ちゃうで、バネはいつ開発されてるの、アイスプレングっていつ開発されてるのって言っただけであって、全部あの個で違うよ。だから定義は持ってないから、ね、うん、定義もマミちゃんがそれはあの教えてもらうのか。マミちゃんの知ってるベッドの意味、うん、だから、まあ、そのバネが入ってるか入ってないいつからかわからん、私も知らない。じゃあベッド英語を日本語訳したらなんていうの、寝台、寝台ね、なるほどね、ですかね、うん、きっと、うん、ほんでもういいですか、ベッドは、はい、でじゃあマミちゃん的にベッドを、うん、はいどうぞ。何ですかベッド、もうそれで納得ですか、はい、ん、ん、もうベッドはいいの、うん、じゃあベッド話、ベッド話だから、あの要するにずれてないよってこと、いつからベッドになったんでしょうねって、私ら布団、私はお布団やったんです小さい時は、はい、あ日本のマミちゃん家の話ね、そうですね、畳の上に、うん、畳の上にお布団を敷いてたのでお布団、うん、普通にだったんですけど、うんうんうん、でも日本人の人って、うん、そこだけじゃあちょっとだけ突っ込むと、日本人の人ってさ、ベッドにスプリング敷いててもその上から布団敷く人っておるよなっていう話は、それはある、あ、そう、あ、いてはるんでしょうかね、あの要するに、ほらだから浅田真央ちゃんとかコマーシャルしてるのかな、あのマット引いてはる人おるやん、あスプリングの上からもう一個マット、あの今最新の なんとかリズムか忘れてて、ま、浅田真央ちゃんで調べ、なんとかリズムって調べてもらう、エアリズムかな、なんかエアリズムじゃないね、なんか引いてはるやん か、あんな感じで布団を引いてはる人って結構日本って多いやん、多いやん、それはあくまで日本のことね、だからずれていくのはもうベッドの日に終わろうか、うでも要はなんていうんでしょうか、西洋は痛く、だからさっき靴でも寝てはる言うてん、あ靴文化っていうか、床に座らない文化なので、うん、あのなんていうのかな、そのな床に何かを座るっていうのがなかったと思うんですよ、椅子、寝る時もベッドの椅子やし、ベッドにも靴のまま寝るってこと、そうですね、そう、ほんま、いまだにその人もいると思う、あら、はい、でまあ、そこは OK なんやけど、うん、で何引いてはんの、スプリング、今はスプリングやなきっとな、でその上にまあシーツっていうか、ね、でも昔々ってどうしてたんやろね、っていうのが疑問ね、汗取りパッドみたいななんか引いてあったりとかね、今やったら多分そんなやと思うんですけど、ね、まあまあ、ね、またあの古い映画とか見て謎解きして、そう、ね、はい、ということで渥美清さんが国民栄誉取ったことはさっきも言っちゃって ね、あ、ほんでね、これもう時間があと7分ほど、白鵬がこれスポーツ報道の記事によりますが、白鵬の日本国籍取得されたそうです、白鵬って大相撲強化機能か漢方に出てたらしいんですよ、ね、はい、でついに、白鵬さんが、はい、もう引退後、日本相撲協会は日本国籍が、親方なんか必要とされてて、ついになれんねん、だから白鵬理事長にも、まあ、将来なろうとはなれると、で白鵬さんは来年開催の東京五輪で横綱土俵入りを熱望してるらしいのね、でそこまでは現役やりたいとは言ってはるらしいねんけど、ついにお父さんが亡くなって去年かなんかに、でお父さんは反対してたよ、もともと白鵬がモンゴルの国籍のままでおって日本の国籍になることをね、でも最後はもう亡くなる時にもう自分の好きなように自分の好きな道を進んだらいいということで、白鵬さんはまあ今、宮城の宮所属やけど、お弟子さんっていうか、うち弟子さんを取ってはるのね、独立した時にもまたあのそのまま引きずれて自分の部屋を起こせるようにしてはんねんけど、ついに、ボンゴルの席をまず外して、うん、で日本にちゃんと帰化申請して取得したいで、3日付の漢方に告示されたやから、まあもうこのつい最近取れはってね、はい、だからついに、いわゆるボンゴル出身の日本人になりはったよ、うーん、ご理解いただきます、ね、でなんでこんなことをしたかっていうと、日本は今相撲協会は親方なのに日本国籍は必要やってされてるから、うん、まあそれをすることで、まあ、相撲協会これで白鵬さんが残ると、うん、残ると、で高見山は昔知ってる高見山大五郎いう人も渡辺大五郎さんになりはって日本人になりはって東関親方になりはったのね、でまあそういうことで、じゃあついに帰化され、僕らの言葉で帰化、カエルと馬券で帰化って言ってる、帰化申請だけど、あの白鵬さんついに日本人になりはった、じゃあ日本名が、あっホンマやね、日本名は何やろうね、きっとね、何白鵬翔本名ムーンフバート、うん、ダバジャルガルさんやけど、これ日本名何なんやろうね、ねえ、小錦さん、小錦さんからね、あそうちゃうかったっけ、でいいの、あれ小錦さんちゃうかったっけな、あれ小錦さん何やったっけな、あの、ね、ヤソキッチさんね、何やったか、あそうだから、結婚しはったっけ、ね、鈴木さんと結婚しはったっけ、そうか、そうか、だからそういうのになってはるんかな、ね、結構、
白鵬さん、え、誰今調べる、小錦さん調べます。小錦さん2本目あるはずよ。小錦さん多分聞かしたと思う。してなかったらごめんなさいね。いや、で、してはるでしょう。でしょうね。はい。で、白鵬さんが何2本目つけはったんやろ。ねえ、それはあるんじゃないですか、ね、それは。つけはるのかな、ね、それともムーンオフバード、ダバルタルカさん。やっぱり小錦康吉さんですよ。本名同じ。うん、あ、そうでしょ、本名同じ。うん、この小錦さん、小錦康吉さん。小錦康吉さんやから、白鵬も。小錦さんがもうそのまましこないやったから、ね。白鵬なんとか。白鵬は翔さん。羽ばたくで翔さん。だ白鵬翔とか、ね。つけるんやろな。ねえ、どうですかね。そこまで出てないわ、まだ。あの、要するに、今見てるスポーツ王子さんの記事にはね。はい。今日の3日、今日3日、の朝のニュースなんですけどね。はい。なんですよ。あ、でも、あ、うん、そうか、そうですね。出てない。あ、でも白鵬翔。まだだから2本目同じっていうか出た。うん。またそこまで行ってんの。ないかな。どうすんやろ、白鵬さん。ねえ、どうなんですかね。聞かしたことがそのウィキペディアに出てる？出てなかったらさ、まだあの打ち込み前でも出るか。日本名および日本相撲協会に公式表記は何て書いてある？ムーンフッバと何て書いてある？ね、まだムーンフッバとダバジャルガルさんのまんま。あ、そうね、まだあるかな。で、だから白鵬さん次にさ、あ、だから可能性だけで言うとね、あの一大都市になる可能性あるね。何ですか一大都市？大鵬親方、北の海親方、ほんで本当やったら千代の富士さん、千代の富士さん結局あのそれをあの断りはって、ここの部屋になりはったけどね、はい、で最近で言うたら貴乃花さん、はい、そのまま親方の名前を現役のしこ名のままでやってるでしょ、うんうん、あ、日本もやっぱり白鵬翔さん、あ、なるって白鵬翔の名前を使うのか、はい、あ、そう、はい、あ、決まったって、あ、なんかこんくん、うん、僕の記事ではまだ日本名は出てなかったんで、そのタイトルが今マミちゃんが見てくれてる記事のタイトルが日本名は白鵬翔になった、あ、なるほど、それをとりあえずまず、そうなんじゃないですかね、日本表記されるのね、白鵬翔くんになりはってる日本人、そうですか、そうなんということで残れると、引退してもね、でも現役はその進む来年の7月 の、ま、ね、その開会式ぐらいで多分どういう風にしたいと思うから、そこまでは元気続けた希望ね、ただ分からんやん怪我したりいろんなことあるから、ね、ただ希望としてはそこが目標やだとはよく言ってはったか記事にはよくなってて、で日本に国籍をすることもお父さんは反対してはったんやけど去年亡くなりはって、で最後まあ遺言じゃないけど、まあ、好きなようにやりって言われてやった。でお父さんだってモンゴル初 の、 あのメダリストやからね、モンゴル横綱のチャンピオンやしね、それはお父さんとしてはもともとはモンゴルに帰ってきてほしかったかもしれんや。でも、ね、白鵬君としては白鵬だるいんさ、昭和とかのなんか横綱っぽいもんね。そうですか、モンゴル人やけど意外と、あ、僕白鵬びいきではないんですけど、なんかちょっとあのどう言ったらいいかな、大鵬親方を彷彿する、まあ字もよく似てるけど、あの時代 の、 あの昭和のちょっと横綱っぽいとこ、あの言動とかじゃなくてその雰囲気がね、佇まい雰囲気が、なんとなくその、どう言ったかな、歴史というかその日本の相撲の横綱の写真をダーッと並べた時に白鵬って結構まあまあ日本の横綱っぽいとこもあるから、ね、なんとなくここはもう個人の感想やけど、で結果的にまあこうやってだからもう将来はいろんな改革されて、もしかしたら外国人の歴史の増やすかもしれないし、ね、いろんなことが行われるかも、面白いかもしれないですね、改革されるそのスタートに親方のね権利を取るには日本国籍が、日本相撲協会いるってことなんで、それを確実にもう取得できて、まあ、官報に公示される ね、 ね、そんな簡単に、いや結構かかってたよ、あ、そう、だいぶ前から準備は、あの申請したことも記事になってた、何ヶ月か前、この今年やけどね、なって、あ、ほんなもう行くんやって、でも先にモンゴル籍を外す手続きして、なんか、して処理してっていう準備をもうずっとしてて、あの申し立てしてたんでしょうね、で官報に登記された、ああいうねんから、そういうことでした。あと残りもう1分2分、今日ねまみちゃんがあのクミの日とか言うてはって、僕はグミの日ちゃうから言ってたんですけど、今日ね、あの口コミの日、あ、口コミの日ね、残り1分なんで、もう1個、まあね、今日あれ誕生日言うてないやんって言われそうなんで、今日ねドラえもん2112年猫型ロボットドラえもんの誕生日、ハッピーバースデー、ということで
とまたお会いしましょうかな。ねえ、ドラえもんのお誕生日やったの、うん、ドラえもんの誕生日やったんです。あら、なんで、まあ、ドラえもん2112年生まれし、ね、まあ、それはいいかなと。開運記念2000、あ、ドラえもんの誕生日です。あ、すげえドラえもんやったわ。でも未来でしょ、うん、ねの誕生日、ね、僕はのびすけさんとしてはね、のび太のパパの誕生日します。未来の誕生日を祝うって不思議そういうことで ね、はい、ということで、今回の講師はみこわずさん、ドラえもんのお誕生日でお届けしてまいりました、はい、そろそろですね、ね、今日はベッドロンソンですか。ベッドロンソン国民栄誉賞ですか。なんかみんなね、そうです、正義を争う気はありますけど、ね、じゃあ戦ったから思ったからです。それではまたお会いしましょう。 OK! See you next!